ありがとうございます。博多行き特急ソニック28号です。止まります駅は別府、中津、行橋、小倉、黒崎、森尾、終点、博多です。グリーン席は1号車、後ろより、指定席は1号車、前より2号車、3号車、自由席は4号車、5号車、6号車、7号車です。3号車は小倉まで指定席、小倉から終点、博多まで自由席になります。
をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく別府に着きます。別府を出ますと次は中洲に止まります。ありがとうございます。降り口は右側です。皆様と足元にご注意ください。出演者次行きは12時5分の下。つけましょう。4分取りまでお待ちください。別府を出ますと次は中津に変わります。